ばんは。こんばんは。どうも。こんばんは。こんばんはです。どうも。はーい。皆さん、どうも、こんばんは。はじめまして、はじめまして。ありがとうございます。はじめまして。どうも、どうも。はい。ということで、本日は12月20日。5日月曜日かなの乃木曜日担当します。伊藤りりあでーす。お願いします。ちょっとなんかないと、ここに。よいしょ。あ、メリークリスマス。メリークリスマスですよ。みんな、遊びに来たよ。遊びに来てる場合じゃないんだから、とは。まあ、これを見てる皆さんは、一人ということでよろしいでしょうか。 いやー、そうか、メリクリだって。そうなんですよ。クリぼっち万歳、お一人様天国です。お一人様クリスマス天国です。よろしくお願いします。でもさ、なんて言うんだろう、お一人様天国ってめっちゃいいなって思ってるのが、やっぱクリぼっちとか、なんかぼっち何々っていうさ、ぼっちカラオケとかって言うとすごい悲しく聞こえるけど、お一人様クリスマスとかお一人様カラオケとか、そうやって言ったらそんな、なんだろうな、悲しく聞こえんじゃん。めっちゃ良くない？今後使っていきましょう、皆さん。そう、様がつくからね。逆になんか格式高さ結構出る感じするよね。うん。なんで、お一人様はクリスマス天国ということで、よろしくお願いします。いいね。遊びに来たよ。ありがとう。本当に何もしてないよ、今日私は。本当に何もしてないです。昼まで寝てました。今日に関しては本当に睡眠しかしてないですね。本当に。うん、なんで、皆さんと変わらないですね。皆さんの方が何かしてると思います、多分。私は今日何もしてないか。生きてて偉い。ありがとう。生きてて偉いよ、みんな。本当生きてて偉いよ。別に一人とか関係ないんだから。はい。ということで、早速。したいと思います。まずは前回メンバーからの宿題をやりたいと思います。じゃん。来年の目標は何ですか？あや、かわいい。 来年の目標何ですかと、あやから宿題来ました。もうなんかさね、もうなんかかわいいんだよな、かわいい。 来年の目標。これ聞かれるんだけど、すごい難しいんだよね。目標、なんだろうね。目標か。目標か。なんでしょうね。楽しい一年にした。なんかそういうふわっとしたことしかなんかな。それだ。22歳になる。それはなるんですよ。それはなりますよ。いやー、でも、今年も、去年よりは、できたと思うんですけど、後輩ちゃんと、もっと、仲良くというか、まあ、距離縮まってるんですけど、もっと距離を縮められたら、いいなーというか、ご飯とか、いっぱい行きたいですね。それ結構目標かもしれない。目標っていう、なんか別に、なんか頑張ろうとしてやることじゃないというかさ、自然とそうなったらいいなとは思うんだけど、いっぱいね、ご飯とか、なんか遊んだりとか遊びに行ったりとかしたいですね。後輩ちゃんと旅行行きたいっすね。旅行行きたい。めっちゃ行きたい。最近は、
なんだっけな、なんだっけ、最近はそう、この間言ったんだけど、アルノちゃんに、たこ焼き器持ってるらしくて、アルノちゃんに「たこ焼きやりたいんですけど」 って言ったら「やりたいです」って 言ってくれたんで、そう、この間言ったのは、今、その、まあ、もうすぐというかね、来月にアンダーライブがあるので、このアンダーライブの期間中か、まあ、そうだね、とかに、たこ焼き一緒にやるのを、目標にするからって言いました。そう、たこパしたいなと。そう、同い年だから、実はね。そうなのよ。タコパしたいですね。結構、アルノちゃんとかは、なかなか自分から行けないというか、先輩と、こう、先輩に絡みに行くの、ちょっと苦手みたいなのを聞いたような気がするので すごい私がというか、私も仲良く、なれたらいいなぁと思います。そう、せっかく同い年だし、そう、そのね、なんか、そう言ってた、たこ焼きやりたいんだけどって言ってた時に、まあ、いつものですよ、いつもの2人ですよ、ルナピとみっちゃんが たまたまそこにいて え、私たちもみたいな 感じで、そう、やりたいですみたいな 言ってたね、みんなでね、そう、ひなたんもいて、ひなたんと、そう、みんなでね、できたら、来た、き もうそこ一面ですからね、そう、そこは一面なんだけど そう、やろうよって、みんなでできたらね、いいなと思います。はい。そうそうそう、たかり屋じゃねえ、やめなさい。そんな言い方するのは、そんな言い方するのは、ふっかるですよ。仲良しですよ。はいはい。そんな感じです。たこ焼きになります。どういうこと？たこ焼きになるってどういうこと？ そうそう。そう。あ、なんか、ルナピはめっちゃ上手らしいです。たこ焼き。焼くの結構、友達とタコパしてるらしいから、めっちゃうまいですって言ってたから、ちょっと期待したいなと思います そう、はい、ということで続いていきたいと思います。乃木曜日選手権、はい、今週の競技はプレゼントをもらおうということで、はい、25日ください、プレゼント本当欲しいですね ゲーム欲しいんだよね。はい、サンタクロースの靴下の中にたくさんのプレゼントが入ってます。これ。はい。片手でなるべく多くつかみましょう。最も多くつかめた人には素敵なご褒美プレゼントがあります。ということで、はい。今の順位は、先週ですね。はい。今、いろはちゃんの24個が多い、一番1位みたいなので、これを超えたらプレゼントもらえるということで。まあ、さすがにね。25日ですよ。25日、こうやって、配信してるんですから プレゼント欲しいに決まってるでしょ。プレゼント、ちょっと欲しいの頑張りたいと思います。ただ、私には、本当に手がめっちゃちっちゃいんですよ。本当に手がめっちゃちっちゃいの。本当に未だに、こう、人生で誰にも勝ったことがないんですよ。こう、手を合わせて。だから、正直、自信がちょっと本当にないんですけど。頑張りたい。爪可愛いんですけど。はい。頑張りたいと思います。はい。紺の買ってあげろっていうコメントがあったんですけど、ちょっと話していい？昨日、紺のサンタが来ましてですね、紺のさんが、プレゼントくれました。みんなにくれました。超嬉しい。しかもね、めっちゃサンタ。めっちゃ。すっごいね、もうピュンってした帽子かぶってさ、本当にサンタ。サンタさんの格好で来てくださって、
めちゃくちゃ爆上がりしました。最高のクリスマスイブになりましたね、昨日。はい、まあそんなことはさておき、やりたいと思います。さあ、それでは、一回掴んだら、それでっていうことで、いきます。で、これを、どうやって見せたらいいのかわかんないんですけど。自信ねえよ。24でしょ？ 24 ってめっちゃ多ない。そんな、掴めんの？使いました！さあ、数えたいと思います。24もある気がしないんだけど。24って何？はい、1、2、3、4、5、6、7、8。数えた？ 9、10、11、12、13、14、15、16、17。はい、ということで、ダメダメ。あ、で、アーヤには勝ちましたけど、でも、アーヤもちっちゃいからな、手が。ダメ。いや、24無理やろ。マジか。17ということ、24すごくない？手大きいのかな？ねえ。いや、アーヤがね、手ちっちゃいのはわかるじゃん。かわいいなーって感じだけど、私17って。でも本当にダメですよ。やっぱ手の大きさすごい大事でしたね、今回は。はい、ということで。今回は、いろはちゃん優勝！おめでとうございます！ いや、いろはちゃんすごいわ。24個はすごいね。本当に。ちょっとダメでしたね。はい。ということで。そう。あ、明日以降はないというコメントがありましたが、はい。今年が年内最後です。乃木曜日。ありがとうございました。今年。いやー、もうね、年末すぎるよね。怖い。やばいよ。今年、もうだって来週には1月になってます？そう？わかんないんですけど。もう紅白歌合戦があったりだとか、もう元旦大晦日とか。いやー、本当に早いよね。そう。クリスマスがなんと最後っていうことで。ありがとうございました。早いね。はい。そう、さっきも言いましたけど、大晦日には、NHK 紅白歌合戦出場させていただきますし。ね。ああ、そうそうそう。カウントダウン TV ライブライブ、年越しスペシャルもありますし、とか。ね。そうで、来月には、アンダーライブがありまして、とか。いろいろありますね。いやー。あ、良いお年を、早い。早い人いるね。来年もよろしくね。そう、ぜひぜひよ、年末たくさん見ていただけたら嬉しいなと思います。そう、お一人様天国をやりますね、紅白は。楽しみです、どんな感じになるか。ね、ちょっと衣装とかもどんな感じかな、楽しみにしてます。あ、アンダラ、楽しみにして、ありがとうございます。ありがとう。頑張ります。そう、ユニットね、今回あるんですけど、この間の生配信で、決めました。くじ引きで、ユニット。そう。で、私は優柔不断なプリンセスという ユニットになったんですけど、いろいろ本当にめちゃくちゃ、案を練ってというか、どんな感じでやろうかなっていうのを曲すごい決めたりとか、コンセプトとかテーマをすごいいろいろ話し合って決めてますので、皆さん楽しみにしておいてください。頑張ります。そうそうそう。ありがとうございます。あ、行きますって。ありがとう。ありがとねー。そう。
まあそんな感じで、そう今日クリスマスなんですけど、昨日クリスマスイブで、そう身振りありまして、あそう昨日身振りでサンタさんになったんですけど、写真をね、今日が当日ですからね、クリスマスね。今日このあとインスタ写真あげようと思うんで、よかったら見てください。そうで、昨日身振りだったんですけど、終わった後にクリスマスパーティーをしまして、レノちゃんとヤマと3人で連続です。去年もやりました、2年連続で クリスマスパーティーして、そうしかもね、私とレノちゃんは身振りだったんで、ケーキとかヤマがね買ってきてくれて お家でやりました 一面ですね。はい。一面で、ピザね。こう、頼んで。そう、ピザ、しかもさ、ピザってクリスマス頼むと、配達の人がサンタさんで来てくれるんですよ。そう、それでね、大興奮して、サンタが来たーって言ってピザを 受け取って。そう。そうなの。呼ばれてないんですけど、って。呼んでない 嘘です。来年もしじゃ機会あればお願いします。そう、ピザサンタが来たよって言って、そう ピザ食べたりとか、なんだっけ、あそう、ケーキ食べたんですけど、モンブラン来てくれて、そうなんか、しかもそのなんて言うんだ、昨日そのミーグリの時にスタッフさんがそのケーキを差し入れしてくださって、そういろんなケーキがあったんですけど、私はまあ夜食べるしと思って、パーティーで食べるしと思って我慢したんですけど、レノちゃんはそう食べたらしくて、そう、それがモンブランを食べたんですよ、レノちゃんは。そう、それでモンブランを食べたんですけど、そのまあケーキはヤマにお任せした、してたんで、そう、まあグループトークみたいなんでね、ケーキ買ったよ、みたいな来て、ああ、ありがとうって言って、そう、モンブランにしましたっていうのが そしたら、そう、レノちゃんは、え、ダブルモンブランなんですけど、みたいな 今日すいません、お昼にモンブランを食べてしまいましたって え、モンブランで被ることある？みたいな そう、しかもなんでお昼食べてんねんって言って、私が我慢したんですよ そう、それで、まあまあまあ、それはいいじゃないですか。それは、まあ、いくらケーキ食べてもいいんですけど、そう、なんかその結構種類、5種類ぐらいあって、お昼に来たのは。そう、それで、あえてモンブランをこう選んだらしくて、レノちゃんからすると そしたら モンブランで、しかもそのモンブランにしましただけ来たから、レノちゃんと私は勝手にちっちゃいサイズの一人用のサイズのモンブランがを3個買ったかと思ったの。それで「え、待って、ヤマどういうセンスしてる？」みたいな話になって、そう、それグループトークに私が「スリーモンブランということですか？」って送ったんですよ そしたら返事が来なくて 既読スルーされて そう、それで見てみたら、そのホールのそうモンブランだったから、そう、山からしたら、え、イトリリアこいつ何を言ってんだろうっていうことで既読スルーしたって言ってて そう、結局はそうホールのモンブランを買ってきてくれたんですけど、めっちゃ美味しかったです。すごい、めちゃくちゃ美味しかったです。そう。そう、びっくりしちゃった。え、待って、一人用の3個のモンブランっておかしくない？って思ってさ。え、だって3個買うなら違う種類3種類買ったらいいじゃんってさ思って、スリーモンブランですかって聞いたんだけど、そう、向こうからしたらちょっと意味わかんなかったらしい そう、美味しかったですね、本当に。そう、そんな話もある。モンブランパーティーしましたね。モンブランパーティーになりました、結局。そう、チキンは食べてない。チキン食べてないね、そういえばね。そう。クリスマス。おお、いいね。クリスマス。おお。いいですね。
モンブランパーティーですね。そう、本当になんか、クリスマスだからって言って、ホームアローンとかさ、つけてさ、ちょっとクリスマスだしって言って、ホームアローンとかつけてたんだけど、もうめっちゃずっと喋ってるから、全然内容わかんなくて。そう、結局最終的には、謎にね、恋愛リアリティ番組を見ながらね、3人で、ギャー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 。これはこうだ、これはこうだ、これはこうじゃないみたいな、ずっと喋りながら ね、ほんとザ女子会の感じでしたね。楽しかった。全員声でかい、結構声でかかったかもしれない ほんとザ女子会だった。でも結局楽しんだよ、そういうクリスマスが。なんかもう本当に年々街中でクリスマスの時期にカップル見ても本当に何にも思わなくなりましたね。もうなんかもう本当にすごいさ、昔何年前とかさ、いいなーみたいな、なんか素敵だなーみたいな気持ちあったけど、もう何もないですね見ても 今 そうだって今日はもう昼まで寝ててさ、こうやって配信してさ、で私帰ってから読みたい本があって、すっごく、そう、その本を読むのすごい楽しみで、雨穴さんっていう方のね、「変な家2」っていう本があるんだけど、それがすごい読むの楽しみで、もうめちゃくちゃ読みたくて、もう最高なクリスマスだなと思ってます、それを読んだら で、トーピークリスマスもあるんで、トーピークリスマスの前に本を読み終わって、トピッククリスマスを見て閉めたら、もうそんな全然最高なクリスマスです、私にとっては。あ、漫画じゃないですよ、小説ですね。めっちゃ長い、結構分厚いんですよ、440ページぐらいあるんだけど、そう、あれ2、そう出たんですよ。めっちゃミステリーなんですけど、めっちゃ面白いんですよ。そうそうそう、そんな風に最高の一人様クリスマスを私は過ごします、今日 見てみな。ワンもある。そう、ワンも買おうと思ったんだけど、ちょっと私が行った本屋さんにはもうなくって、そうだから2を、2先に買っちゃったんだけど、まあいいかなと思って。そうそう、なんだなんだ、いいじゃん。後で買おう。お正月沖縄帰りますか？帰んないです いや、今年正直めっちゃ行ったんですよ。それこそお正月も行ったし、仕事にも結構行ったから、もう旅行の予定をちょっと立ててますので、旅行に行きます。そう、親とも結構ね、しょっちゅう会ってるんで、実はそう、いつもねライブとか見に来てくれてるからね、全然実はめちゃくちゃ会ってるので、そう、旅行に行きます 大体くんの内緒でーす メンバーですけど ヤマトでしょ そうそうそう、どうでしょうか どこ行くのは内緒です、行った後に報告したいと思います。はい。ああ、もう一生ね、喋っちゃうから、まずいですね。はい。ということで、そろそろね、宿題出してから、また喋って終わりにしましょうかね。そう。じゃあ、もうでも、だから今年最後だから、来年なんですよ。来年のメンバーなんですよ。何がいいかね。何がいいかね。宿題。新年一発目？新年一発目？難しい。何？まあそうだよね。定番にね。どんなお正月だったか聞く？正月何してたか聞く？まあ、そうだよね。そうかな。
わ、えとで一発ギャグとかやばすぎだろ。私怖、結構怖い。先輩からさ、もうでもし後輩ちゃんだったらさ、先輩からさ、えとで一発ギャグって宿題来たらめっちゃ怖い。結構やばくない？圧すごくない？ちょっと圧かけすぎだよ。そう、ちょっと。えと知ってる？知ってます？立つか、来年は。今年うさぎでしたからね。ぴょんぴょんでしたからね。あー、どうしようかな。まあでも、シンプルにしようかな。もうザシンプルに、まあ一発目なんでね。シンプルにします。はい、よっ。はい、来年のメンバー祭、お正月のエピソードを聞かせて。はい、ってことでこちらにしたいと思います。みんなに一発目、たくさんお正月のお話ししてもらってほっこりしましょう。うん、ということでまだね、あと3分ぐらいありますから喋りたいと思います。ねえ、楽しみだね。いや、私年末年始、このクリスマスからこの正月にかけての期間が本当に一番好きなんだよね。めっちゃなんか、私暑いのあんま好きじゃないから、あの沖縄出身ではあるんですけど、暑いのはちょっとあんま好きじゃなくて、結構寒い方が好きなんですよ。だから最近も結構あの歩いたりお出かけする時とか買い物行く時とかは、結構普段は電車で行ってるところをこう、まあ歩いて、もう全然1時間とか1時間半ぐらいとか全然歩いて行ったりとか、散歩するの好きで、なんか散歩してるとね、すごいいい発見があるんだよね。この間もお仕事の時に、普段電車だけどあの歩いて行ったら、大きいさ神社があってさ、そう、それをたまたま通って、そう、なんか鳥居見てすごい、あ、なんかラッキーって思ったりとか、なんか美味しそうなパン屋さんを見かけて、おしゃれな、お、素敵だなって思ったりとか。そう、あと夜歩いた時とかはなんかすごい綺麗なイルミネーションとかをこう見かけて、あー、いいなーとか。あとね、この間は紅葉がまだちょこっと残ってて、そう、それを見つけてめっちゃラッキーと思って、そうね、しかもなんかちょっとライトアップとかされてたから、フラッとね、あの通りかかった際に写真撮って、あー、ラッキーって思ったりとか。なんか素敵な気持ちになりますね。そうそう、夜は気をつけてね。ありがとうございます。でも暗いとこあんまり行かないから大丈夫。もう大通りばっかり選んで、遠回りしてでも大通り歩くタイプなので。ねえ、ね、でも今年本当にめっちゃあったかいよね。ね、12月に紅葉あるってさ。あ、そう、この間高尾山に、いや、はずちゃんと二人で高尾山登って、そう、ずっとね、山登りに行きたいね、高尾山行きたいねって言ってたんだけど、やっと実現して、もうめちゃくちゃ楽しかった。本当にめっちゃ楽しかった。山頂まで行ってさ、お団子食べたりとかコーヒー飲んだりとかしてさ、あ、なんか猿園で猿見たりとか、植物いろんなの見たりとか。そう、意外とね、私動植物めちゃくちゃ好きで、ゲームとかそういうデジタルも好きなんだけど、動植物とか自然とかも結構好きでさ、そうで、そういうの結構合うの、そう、趣味合うのはずちゃんだから楽しかったです。はい、ということで皆さん、本日クリスマスありがとうございました。またぜひぜひ来年もどうぞよろしくお願いします。では良いお年を。バイバーイ、良いお年を。